こんにちは。当チャンネルでは、ホラー、SF、ファンタジーに関する映画や書籍などを紹介します。今回ご紹介するのは、ベトナムのホラー映画、犬神のカルマです。本作は、シャオドイノンメ、あるいは、シャオドイノンチョンガイとも呼ばれる、ベトナム北部の農村に伝わる民間伝承に登場する、犬の妖怪をモチーフとした映画です。シャオドイノンメは、破れた編み笠をかぶる犬、という意味で、杖をついて二足歩行するとされます。その正体については、長生きした犬が霊力を得て化け犬となったもの、あるいは戦争などで死んだ者の魂が犬に憑依したものという説があります。また、この妖怪の出現は災いの兆しとされます。劇中でも白い毛に赤い花で夜に屋根の上を歩くといった民間伝承で描かれる通りの姿で登場します。民間伝承に忠実な描写には好感が持てます。現代のクイカウについても、クイが鬼、悪霊、カウが犬という意味になるようです。直訳するなら妖怪犬といった感じでしょうか。本作を手掛けたのはベトナムの若手映画監督ルータン・ルアン。映像編集者としてキャリアを積んだ後、本作犬神のカルマにて長編監督デビュー。本作はベトナム国内で大ヒットを記録しました。日本では未公開ですが、本作の制作後に化け猫をモチーフとしたリン・ミエウという映画も制作しています。現地新聞のインタビューによれば、2024年時点で35歳、今後の活躍に期待できる有望な若手監督です。ここからは本作の感想となります。本作では民間伝承、犬食文化、家父長制が色濃く残る地方の農村、そして一族が背負うカルマ、こうした要素を組み合わせたホラーとなっています。日本でいうところの飲酒村ホラーに近い雰囲気の映画です。ホラー映画としての怖さは普通、ホラー映画に慣れている方なら安心して鑑賞できるレベルです。本作で登場する妖怪、シャオドイノンメについては CG のクオリティのせいもあってか、どこか可愛らしく感じました。グロ描写については、登場人物が死亡するシーンについては、それほどグロくはありません。ただ、犬やカエルなどの動物を裁くシーンがあるので、苦手な方は、適宜、目をつむりながらご鑑賞ください。本作で興味深かったのは、ベトナムの文化に触れられる点です。カルマや因果応報といった仏教的な概念、そして民間伝承や犬食文化、これらをうまく組み合わせている点で、本作はユニークな映画だと思いました。本作における犬食は忌避されるものとして描かれます。犬食文化は主にベトナム北部で発展した文化で、冬の時期に体を温める表現として犬肉が好まれた背景があるそうです。しかし近年では観光客への印象が良くないことや、動物愛護団体からの圧力、犬肉の違法取引が多発しているといった要因から、北部のハノイ市で犬猫の肉を食べないようにという公式声明が出されるまでになっています。劇中では主人公の故郷がどこかは明言されていません。ですが、おそらく犬食文化が残る北部の農村だと思われます。主人公のナムや婚約者のスアンは犬食について抵抗感を抱いている描写があります。ナムは南部の都市サイゴン、ホーチミン市で暮らしているという設定があります。北部に比べて犬食文化が浸透していないため、犬食に抵抗があるのでしょう。劇中でも村人が犬肉料理を食べるシーンはおどろおどろしい雰囲気で描写されます。また本作では地方の農村における飲酒も取り上げられます。ナムが親族と食事をとるシーンでは、スアンとの結婚について親族に同意を得ようとする姿が描かれます。この場面では母親だけでなく、おじやおば、その配偶者も同席。結婚には親族全員の同意が必要であるとして、ナムと口論になります。ナムの父親についても、かなり傲慢でゲスな人物として描かれており、家長には従わなければならない、といった側面も表現されます。映画として少なからず誇張している部分はあるでしょう。しかし、農村部において家族主義的な慣習が根強く存在していることを伺わせます。監督であるルータン・ルアン氏は若手世代ということもあり、こうした古い慣習には抵抗があるのでしょう。
あと、本作で興味深かったのは、一押し、シャーマンの存在です。劇中では、立て続けに起こる怪奇現象について、ナムの親族がシャーマンに相談するシーンがあります。ベトナムの農村部などでは、伝統的に結婚や葬儀、新年行事などの際に、シャーマンに相談する習慣があるそうです。今回の動画は以上となります。個人的には、ホラー映画としての怖さよりも、民間伝承や犬食文化といったベトナムの文化に触れられる作品として評価したい映画だと思いました。本作に興味が湧いた方は、ぜひご鑑賞されることをお勧めします。当チャンネルでは今後もホラー、SF、ファンタジー関連の映画や書籍を紹介していきます。概要欄に参考文献のリンクを掲載しておりますので、よければそちらもご覧ください。それでは、次の動画でお会いしましょう。